銀行の普通預金多分残高一番少ないと思います。これめちゃくちゃ自信ある。30歳になったらもう結婚しなきゃいけないんじゃないかとか、そういうふうに思い込んじゃってるマインドこそ僕は問題だと思う。面白いな。でそれ全員ができるわけでもないので、だいたい投資に失敗する場合って感情の罠にはまるんですよ。こう一喜一憂したり、なんか上がってるともっと買いたくなって下がると売りたくなると、でも冷静になったら高い時に買って安い時に売ってるんで損してますよねとか、そういうその感情の罠を回避していくためになるべくこう AI を使いましょうとか自動的にやっていきましょうということにはなっていくと思いますね。ただあの AI で多分資産運用の仕事を奪ってるわけではないです。というのも私たちのユーザーって20代から50代が全体の 95% なんですよ、ここって今までの日本の資産運用サービスの対象外だった人たちなので、貯金ばっかりしてた人たちなんですね。日本の資産運用は70代がメインです、というのも1800兆円の個人金融資産のうち1200兆円、3分の2は60歳以上の日本人が保有しているので、なので若い人たちは資産運用サービスの対象ではなかったんです。お金だけが重要じゃないですけど運用も大事じゃないですか。若い人に何進んでます？堀江さん、どういうふうにお金をちゃんと増やしていけばいいっていう。いや俺はお金を別に増やさなくていい派です。そういうこと。社会的信用を増やしていく派ですね、で実際僕マジでこの4人の中で銀行の普通預金多分残高一番少ないと思います。これめちゃくちゃ自信ある。5万円ぐらいですか？数百万ぐらい。数百万ぐらい、1000万いかないです。あ、全部投資してるわけですよね。はい、もうフルベッドですね。本当の話ですよ。投資って言ってもあれですよ、いわゆるその上場株とか保険とか不動産とかそういうもの全くないですよ。ロケットベンチャー企業を経営してるだけですよ。いやもちろんフローはありますけどね、フローの収入はもちろんありますけど、フローってあのキャッシュフローのフローね、まあ、それはもちろんあるにせよ僕はどちらかというと社会的信用を上げていく方に投資をする方が僕はリーズナブルだと思って、私は20代についてはの方々は、あの資産運用を焦ってやる必要はないと思ってますね。ですか。というのもですね、自分自身にこう投資をした方が新しいことに挑戦したり、なんかバックパッカーという世界一周旅行をしたり、あるいは英語を勉強したりとか、そういう自分自身に対する投資ってこう何倍何十倍にもなって返ってくるじゃないですか。で資産運用をしても年平均で 4% から 6% ぐらいでしか増えていかないんですよ、だったら自分に投資をした方が絶対いいですよね。それは社会的な信用を築いていくっていう、こう時間の使い方とかお金の使い方も含めて自分自身に投資をすることを20代は最優先。僕ねちょっとトラディショナルだと思うんですよ。トラディショナル、なんかね自分に投資するんじゃなくて周りにいる有能そうなやつに買った方が僕はいいと、人を働かせた方がいいと。基本自分って大したことないんで、自分に投資をするんじゃなくて人に投資をするべきんじゃないかなって僕は思ってます。要はだからお前ちょっと有能だから会社作ればいいじゃんとか焚きつけたりとかみたいなことですよ。こうみんなで有能な人を集めて投資をする、なんかこう中国の家族みたいですよね、一族の優秀な人に、まあ、一族じゃなくていいんですけどあの別に血縁はいらないんだけど知り合いですごそうなやつがいたらそいつに寄ってたかって投資をする方が僕は全然いいと思う。自分に投資をするってやっぱちょっと違うかなと思っていて、自分が優秀じゃなかった時に自分に投資しても収益率低いですもんね。そうなのよ。ですよね。だから英語なんか喋れなくていいと思うんですよ。喋れるやつ山のようにいるから彼らをハイヤーした方が全然良くて、だから意外とハイヤーした方がいいことって多くて、弁護士とか、弁護士をやるために自分であの弁護士資格を取るとかめちゃくちゃ効率悪いじゃないですか。僕だから結構使ってますよ。逆にお金で買えるものなんか買っちまえみたいな。ほとんどのことが買えるから実際には。でもそれ結局最初に投資してるじゃないですか、こう友達に投資をする、弁護士をやったりとか。だから多くの場合はまず自分の収入を増やすために何とかしてやっていかないといけないんですよ。いや自分の収入とかそんなに増えなくてもいいんじゃないですか。いやでも増えないとそもそも投資できないんで。いやそんなことないと思うけどな。日本 の, あの平均収入ってですね、まあ、正社員と正社員じゃないからで全然また開きがあって、で結構生活ギリギリの人たちも多いんですよ、でおそらく正社員の占める割合も多分将来的にはもう過半数切っていくと思うんですね、でそうなった時にこう自分がどうやってこう稼いでいくか、家族を養っていくかっていうのは結構シリアスな問題になって、僕ね、あともう一つは家族を養うとかっていう概念も一から考え直した方がいいと思うんですよ。そもそも家族養う必要あんの？
あ、家族作んなきゃいいじゃん。違うんですよ、作りたい人は作ればいいんですよ、うん、でも僕は周りに流されて作ってる人は結構多いんじゃないかなと思ってます、うんうん、だから要は家とか車とか、はい、その配偶者とか子供とかってめちゃくちゃ金かかるじゃないですか、うんうんうん、それ僕人生でお金がかかる4つのことって言ってるんですけど、はい、家、車、配偶者、子供、うん、これで2億円ぐらいかかってるんですよ、大体みんな、うん、2億円、僕これ全部ないんですよ、うん、昔子供作ったんでちょっとだけ子供の養育費とかもうずっと払ってきたんだけど、もうあと1年で終わっちゃうんですね、それも、うん、なのでもう何もないんですよ。だから2億円がもう宙にボーンといくわけです。全然投資できますよね、2億円もあれば。いやもちろん俺は家を欲しいんだとか子供は欲しいんだとか、はい、みんなそれぞれあると思うけど、これ4つ全部欲しい人そんないるのかなと思ってます。要はあのトップラインを上げることじゃないですか、はい、その自己投資をして、ね、トップラインを上げることにみんな結構こう注目をするんだけど、はい、僕は経費を減らす方が利益は上がるんで、はいはい、意外とみんな経費節減ってやんないですよ。費用を削った方が絶対利益って出やすいんで、トップラインってやっぱそれだけ必要経費もかかっちゃうから、だから僕はこういう時代だからこそ無駄なものはにはお金を使わない。それをだから世の中にただただ雰囲気で30歳になったらもう結婚しなきゃいけないんじゃないかとか、そういうふうに思い込んじゃってるマインドこそ僕は問題だと思う。堀江さん、今度なんかいろんなサラリーマンの人をぐわっと並べて、堀江さんが一人一人人生相談を受けてぶった切っていく企画やりませんか？いや、めんどくさい。めんどくさい。けど一家の主とかっていうなんか発想自体が苦しめてるのかもしれないですね、うん、自分が大黒柱で家族みんな支えなきゃいけないと、うん、そんなに2000万足りなかったらどうしようとか、みんなそれで恐怖に落ちるんでしょうね、うんうん、変な労働基準法とかがあって、うん、その昔のね、なんか児童虐待的な工場労働とかをやめさせるためにできてる法律がね、例えばじゃあ中学生で YouTuber だとかっていうと子供を働かせてひどい親だみたいに言われるんだけど、多分子供は喜んでやってるわけですよ。喜んで何十万も月稼いでるやつとかいたりとかするんだけど、それを児童虐待だとか言いそうじゃん、あのデモの参加者の人たちとか、みたいな話なんだと思うんですよ。いや、なんかだから法規制とか慣習とかみんなの考え方が時代に合わなくなってきてるんですよね、うん、時代の変化があまりにも早いから、うん、昔はそうでしたもんね、家族みんな働いて、大昔は。そう、大昔はね、うん、でそうでないと社会が成立しなかったから、うんうん、その全員9割が農民だった時代とかって、うんうんうん、しかも今みたいに農業テックとかね、うん、例えばだから、うん、あの人工の肥料とか化学肥料とかそういうのもなかったし、うん、大変だったと思いますよ。なるべくこう誰でもこうできる方法も考えていった方がいいと思うんですよね。こう一部のこうすごい人たちをどう支えていくか、うん、社会としてこうどう取り込んでいくかっても重要なんですけど、うん、それ全員ができるわけでもないので、うん、誰もができる方法とか生き方っていうものも考えていく必要はあるのかなとお話を聞いて思いました、うん、どうですか？大丈夫です。大丈夫止まらなくなっちゃうね。止まらなくなる。